ちは。はじめましてよ。怖いね。大丈夫。こんにちはって。こんにちはよ。怖いね。まだ怖い怖い。こんにちは。少しずつね。少しずつ。大丈夫大丈夫。ね、ゆっくりなれよ。明日検査しようね。ね。教えてもらったの、お母さんに怒るよって、人間怖いよって教えてもらったね。ね、でも大丈夫、いい子やね。大好き、大丈夫よ。怒るの上手よ。怒るの上手。怒るけど食べるよね。ん？怒る。怒る。はい。はい。はい、おしまい。はいはい。はいはい。怒るけど食べるよね。まあ、じゃあ怒るね。
あらら、ひっついてくれる。あらら。